はい、おはようございます。現在の時刻は7時40分ですね。車内の気温はね、4度です。なんとかね、朝を迎えることができました。1日目、2日目よりもね、なんか感覚的に寒いですね。気温は高いんですけどね。多分それはね、雪がどっさり詰まってるからだと思います。さあ、じゃあね、今朝もね、しっかり詰まってくれてると思うんでね、ちょっと見てみましょう。よっ。おー、すごい。めちゃくちゃ積もってますね、これ。ちょっと降りてみましょう。しゃ。おお、すごい積もってますね、これ。30センチ以上積もってますよ、これ。来ましたね、イカのお寿司状態です。一晩でね、30センチ積もらすことができました。すごい持ってますね、これ。ド迫力ですね、これは。一個問題なのがね、車が出せれるかっていう状況になってきましたね、これ。これ、前釜こんなのされたら出られんでしょ、これ。困りましたね。これ除雪の分でね、こんなことになったらこれ出られませんよ、多分。どうしよう。すごい森なのはいいんですけどね、これはちょっと事件ですね。下手に出たらね、バンパーがもげるんで、困りましたね。まさかこうなるとはですね、これは。この辺がね、一番薄いんでね、出るときちょっとこの辺をなんとかしましょうかね。ちょっと見てみたらね、あそこ、キラクさんの方にね、雪かきの道具があるんですよね。ですね、ちょっとね、あれを借りて、少しね、車の前を雪かきさせてもらいましょう。ちょっと借りていきましょう。ちょっとね、これお借りしましょう。よいしょ。あ、手が冷たい。こんなマシンがあるんですね。これすごいパシロ走ってった。どうしようかなと思ったらね、雪かきマシンが出てきました。キラクさんがね、持たれてる分ですね、多分。すごい。すごい。すごい。これ人力で書こうと思ったらしんどいところでしたね。救世主。すごいパワフルに雪かきしてもらってます。よし、じゃあね、僕も少しだけね、お手伝いしましょう。よっ。意外と大変。市内ですか、岡山。岡山市内です。あ、じゃあ珍しいでしょ、この。めちゃくちゃ珍しいです。出してみます。これ初めて、これいいです。これをレバーを押すとバックになるんですよ。はいはいはい。で、これを押すとかかります。これでバックしてバックして押すと。すごい。おお。ありがとうございます。すごいのをね、やらせてもらいました。で、今回の積雪量は一番多いところでこれ30センチ超えてますね。すごい積もりました。じゃあね、ちょっとね、雪かきしてから車をね、少しずらしをしてもらったんでね、ずらしましょう。よし、いっぺんね、バックしてからキャンバー取りましょう。よいしょ。よし。よし。はい、ということでね、ここからね、車をこっちでね、移動できたんで、もうね、ちょっとね、あとはね、少しだけね、車内でゆっくりさせてもらいましょう。はい、ということでね、車に戻ってきました。で、ちょっとね、冷えたんでね、早速朝ごはんにしようと思うんですけども、もう食材ね、残ってる食材と言いましたら、卵が2個とね、大根の残りなんですよね。まんまその1食目のね、おでんに入れようと思った具材の残りなんですよね。炊飯器にね、入りきれなかったんで、
使うことができませんでした。でこれでね朝食に味噌汁も作ろうかなと思ったんですけども、大根って煮るのにめちゃくちゃ時間かかるし水もいるんですよね。ですけどもね、もう水があとこんだけぐらいでから 200cc もないような状態なんです。これではね味噌汁作ってる最中に蒸発してから大根に火が通らない状態になっちゃうんで、これはねもう持って帰ることにしましょう。であとね食材が何が残ってるかなんですけども、木焼けに買ったベルギーワッフルがねあと2個残ってるんですよね。ここに来てねベルギーワッフルがねできてきました。であとねまだコーヒー UCC のコーヒーがね家から持ってきたのが1個あるんで、もう最後にねお湯を沸かしてコーヒー入れてベルギーワッフルを食べてね締めたいと思います。よし、じゃあねちょっとねゆっくりいただきたいと思います。いただきます。ここのね気楽さんは最高ですね。500円でね泊まらせてもらった挙句に朝雪かき付きなんですからね。僕も機械ちょっと触らせてもらったしで、あんな経験までできてから500円はね相当安いです。もうね周りはねこんな感じですっかり雪かき終わってます。最高ですね。でもね全部きれいにされるのに1時間ぐらいかかってたんで、機械使って、だから毎朝1時間はね結構大変だなと思います。500円でね泊まらせてもらっても本当に感謝ですね。これ最高のね締めになったんじゃないかと思います。どっかでね雪かき体験したかったんですよね本当に。これはねありがたいです。はい、ということでねちょっと2個はね多いんで1個だけでから1個はね帰りに運転しながら味わいながらね帰りたいと思います。はい、ごちそうさまでした。よし、最後にねペンギンでちょっと遊びましょう。ここにね作りましょう。よし、よいしょ。はい、できました。こんな感じですね。 OK です。来たよっていうね痕跡を残して帰りましょう。よし、じゃあねもういい時間なんでねそろそろ帰る支度をしたいと思います。はい、ということでね今回は5000円で雪中車中泊何連泊できるのかっていう動画だったんですけどもね、いかがだったでしょうか。なんでしょう、いきなりね僕5000円持たされてもねやっぱし使うのがなかなか難しくてから最終日にねちょっとバタバタと使っちゃったんですけども、なんでしょう楽しいねお金の使い方ができたんで個人的にはねすごい大満足です。ちなみにねお水とかお米を家から持ってきてたからこんな感じで車中泊連泊できたような格好があるんで、それがね良かったかなと思います。はい、でちなみにね残ったお金は25円ですね。もううまい棒2本ぐらいしかね買えませんね。昨日の店にねうまい棒売ってなかったんで使い切れなかったです。で結局ね、今回のゴミがねこれ全部でこれですね。あとペットボトルがあるんですけども、これとペットボトルぐらいですね。2泊3日でね結構やっぱしゴミが出ました。料理をするとねどうしてもゴミがたくさん出ますね。でもねこれはね家に持って帰って処分したいと思います。であとね電源なんですけども、向こうにある分がですねこれ1500ワットアワーの、ポータブル電源だったんですけども、電池残量がねもう最後の一目盛りでした。照明とかテレビとかあとゲームとかあとこのこたつに使ったんですけども、3泊4日の旅でもうなくなりました。ちなみにねこたつはねだいたい全部で 4,5 時間ぐらい使ったかな。500ワットアワーぐらいですかね。ですね照明等がねあとたくさん使ったような感じがあります。でジャグリー1000はね走行充電ができるんで減った分をね移動中に充電できたりしたんですごく良かったんですけども、これね300ワットを超えたらファンが回るんですよね。でこっちの炊飯器はね330ワットぐらいあるんでオンとかオフとかね良くなるんでファンが回ったり消えたりをするんで、ちょっとねジャグリー1000ファンオンがうるさかったです。でも容量もバッチリありましたし、走行充電でねぐんぐん充電してくれたんでずっとね使い続けることができたんで良かったです。こんな感じですかね。ちなみにねこの雪は今日で降るのがね終わって明日からねみぞれなんだそうです。だからねこんな極上のね雪はもう今日で見られないんで、ちょうどね3泊4日がいい旅行だったんですけども、また次回はね雪が降るというのが分かったらねまた改めて雪中車中泊の方にね行ってみたいと思います。今度はねもっともっと雪が降るようなところに行ってみましょう。
はい、こんな感じですかね。ということで今回この辺でご視聴ありがとうございました。バイバイ。今エンディング撮り終わったんですけども、足がねすごいキンキンに冷えてるんですよね、つま先が。で、歩いていける場所にね足湯があるんで、最後にねそこで足をちょっとね温めていきましょう。すごい雪。こういったことがしたいんですね。こういったことがやっぱり3日間ぐらい降らんといけんのかな。もし僕がねこの辺住んでてから広い土地がね家にあったら、軽トラを改造してからねブルドーザーみたいな感じにしますね。よし、ありました。無料のね足湯ですね。薬師の湯。ここがね濡れてませんね。利用させてもらいましょう。ここでねお湯がもらえたんだ。知らんかった。ここまで首くればよかったですね。残念。そうか、知らんかった。でもちょっと使わせてもらいましょう。あったかい。気持ちいい。ここでね井戸端会議とかねすごいできそうですね。よし、しっかりね温まりました。めちゃくちゃ気持ちがいいですね。っていうかね、出たくないですね。出るのが嫌ですけども仕方がないですね。出ましょう。見てください、この健康的なね足の色。赤ちゃんみたいな色してますね。よし、帰りましょう。今度こそね本当に行きたくです。まともに歩けないような感じですね。よし、じゃあね帰りましょう。よし、オッケー、脱出できました。さすが4分の K ですね。安全運転で帰りましょう。スタッドレスはホイールも最高ですね。ぐいぐい走ってくれます。はい、ということでね、いつもガソリン入れてるガソリンスタンドまで帰ってきました。ガソリンの材料なんですけどもね、もうほぼほぼゼロです。で、走行距離はこれプラスね約60キロぐらいなんで、ちょうど400キロぐらいでした。ですのでね、今回の旅は400キロでガソリン満タンからねここまで来れたみたいな格好ですね。よく走りました。はい、ということでね、3泊4日5000円で雪中車中泊ね楽しむことができたということですのでね、あとはガソリン入れて家にね帰りたいと思います。はい、ということで今回この辺でご視聴ありがとうございました。バイバイ。